皆さん、こんにちは。アフタービートミュージックスクールギター科講師の滝沢でございます。今回はリクエストにお答えして、ウォーキングベースの作り方を皆様にご紹介させていただいておりまして、2本目のこの動画では、実際のモチーフを用意して、一緒にウォーキングベースを作っていく練習をしてみようかなと思います。モチーフはこちら。なんとびっくりどん、踊るポンポコリンでございます。踊るポンポコリン、ちびまる子ちゃんの踊るポンポコリンのコード進行をモチーフに、ウォーキングベースを練習していこうかなと思います。愉快な感じで、いいなって感じですね。はい。そのウォーキングベースの細かい作り方とか、そういう話に関しては、1本目の動画をまずご覧いただければという感じでございます。とりあえず、このコード進行をメモしていただくと良いかなと。A セクション、E、C シャープマイナー、F シャープマイナー、B。で、それがもう1回同じのが繰り返されると。で、B セクションに行くと、A、A、E、C シャープマイナー。で、F シャープセブンス、F シャープセブンス、B、B。で、サビになると C セクション。E が2小節。C シャープマイナーが2小節。A、F シャープマイナー、B、B。で、同じような感じでまたババッと繰り返すと。ちょっとここが A、B、E になりますけども、こんな感じでございます。で、まだその、ルートがどこにあるのかがわからない方、その E とパッと聞いて、そのルートがパッと思い浮かばない方は、メモを取ると良いかと思います。またこうね、紙に6本線書いて、E と書いて、その下にそのルートがどこなのかを書くという感じでございます。ちょっと少しずつヒントを書きますね。E は6弦の開放がルートでございます。で、C シャープマイナーに関しては、5弦の4フレットですね。で、F シャープマイナーは6弦の2フレット。で、B は5弦の2フレット。で、あとはこれ繰り返しですね。0、2。で、B セクションに入って、これは5弦の5フレットか、それとも6弦の5フレットか、5弦の開放か、どっちかです。で、これは開放。で、これは4フレット。で、これは2フレット、2フレット、2フレット、2フレットです。で、また開放、開放。4フレット、4フレット。5フレット、2フレット、2フレット、2フレット。で、同じような感じのが続いて、5、7、もしくは2フレット。で、そして、0、0。こんな感じのルートになっております。パッとコードネームを見てね、ルートを思い浮かべば別にこんなの書く必要ないんですけれども、ちょっと自信がないでと、時間がかかっちゃうでという方は、ちょっとメモったりとかしてやってみていただければという感じでございます。それでは、それでは早速参りましょう。ある程度、そのクロマチックの使い方とか、スケールの使い方とか、ちょっとずつ説明させていただくんですけれども、基本はメコピ、耳コピでやっていただけるとすごく嬉しいなという感じです。基本はメコピ、耳コピ。いきます。では、では最初、0からスタートです。ボン。で、その次、4に行きたいわけなんですけれども、スケールを使って、と言ってもいいですよね。トン、ツン、タン、トゥン、トゥンと。もしくはクロマチックを組み合わせて、と言ってもおしゃれな感じがしますよね。コードトーン、コードトーン、コードトーン、クロマチック、ルート。こういう感じでスケールでなぞっていってもいいですし、コードトーンを使ってから、クロマチックで着地。というのはまたなかなか面白いかなと思います。ほかにも、上の方から着地とか面白いですね。ちょっと上の方に部分と言ってみても面白いです。お、なんかベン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 。これもなんか、ちょっと悲しい感じがして。面白いですね。まあ、妥当なラインとしては、この辺でしょう。で、その次、4フレットから F シャープのここの2フレットに向かいます。こんな感じでスケールをそのまま降りていくのもまたありかと。クロマチックを使うのもまたいいですね。一回ブンブンブンと下がってクロマチックで下からこう攻めるなんていうのもまた面白いなと。ちょっとこの
のスケールを使って、なんか迷ってみるのも面白いですね。あっち行ってこっち行って、着地。で、その次2フレットのところから、B の2フレットまで向かいます。まあ、順当にいくとこうですよね。スケール使って、クロマチックで B に着地すると。まあ、順当にいくと、まあ、これとかじゃないですかね。他にも、コードトーンからクロマチックを使って B に着地。これでもいいですね。で、また2フレットの音から0に着地をします。順番にブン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 っていくのが一番無難なやり方でしょう。ほかにもブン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 とか、ちょっとメロディーっぽくしても面白いですね。で、これで1周です。1段目と2段目のコードは変わらないので、これをまた同じのを繰り返すと。ちょっとやってみますね。いくつかパターンやってみます。いきます。その次、B メロも行ってみましょう。こっちか、こっちか。どっちかからスタートしていきます。2小節コードが続くときはちょっと要注意です。同じ音を使ってもいいんですけれども、コードトーンを使ったりとかして、その変化を出さないと、ちょっとのっぺりした雰囲気になってしまいがちなので、同じ音でもいいんですけれども、もし余裕があれば違う音使いとかをしてみても面白いかと思います。ちょっとやってみますね。0から0へ。これとか。とか。これとか。とか。他にもちょっと音を変えると。のサードの C シャープの音で今着地をしてみているんですけれども、コードトーンを使って変化を出すというのもまた面白いかなと思います。でも、0から0に戻っても全然 OK です。で、その次に E に行きます。で、また C シャープに行きます。で、この2が、F シャープ7が続くわけですね。とか。とか。とか。こちら。とか。とか。パッパパダリラ。サビから行きます。タッタタラリラ。サビいきます。タッタタラリラ。こんなんとか。
でございます。なんとなくイメージはつかめましたでしょうか。ちょっと今ゆっくりね、それぞれこんな感じの音をつなぐんだよみたいな例を出させていただいたんですけれども、本当にこう、なんか自由の発想でやってみていただけるとすごく嬉しいです。これやっちゃいけないとか、あれやっちゃいけないってことはあんまりないので、自由な発想で楽しんでやっていただければという感じですね。1本目の動画でも言ったかもしれないんですけれども、そのルートを守るということと、あと歩数を守るということ、この2つは必ず守っていただきたいです。この2つがね、ブレてしまうとすごい変な風になってしまうので、これは絶対守る。けれども、そのスケールアウトしちゃったりとか、カッコ悪い音遣いをしちゃったりとかしても、まあ、気にしない方向で、音遣いはもう、二の次です、二の次です。とりあえずリズムを崩さない、ルートを崩さない、あとロストしない、迷子にならないということがとっても大事でございます。それぞれね、そのコードを見ながら弾いていくと、なかなかこう余裕が出てこないというか、心に迷いが出てきてしまって、なんかね、うまくいかないってなったりするかもしれないですけども、本当に慣れてくると、こういうコードを見ながら、スラスラとウォーキングベースが弾けるようになりますので、ぜひその状態まで頑張って練習をしてみていただければという感じでございます。はい。それでは2本目の動画は以上でございます。ちびまる子ちゃんの踊るポンポコリンのモチーフで、ウォーキングベースの作り方を実践編という形で、お送りさせていただきました。参考になりましたでしょうか。はい。ギタリストの方に限らず、ベーシストの方も、ピアノの方も参考になるかと思いますので、ぜひこんなのを参考に練習に励んでみてくださいませ。それではまた違う動画でお会いいたしましょう。さよなら、ありがとうございました。さよなら、バイバイ。